今回はスノーピークのコロダッチポットを使って玉ねぎのオーブン玉ねぎベイクドオニオンとりあえず蒸し焼きを作ろうと思います。まずヘタを切ります。よいしょ。でカットして、あとはこっちのヘタの部分もカットして、ちなみにこの玉ねぎは淡路島の玉ねぎです。であとはここにアルミホイルを引いて、玉ねぎを入れて、であとは今回はちょっとニンニクも入れてみたいと思います。適当に入れて、あとは蓋をしてよいしょ、蓋をして、あとは焚き火の中に入れようと思ったんですけど、すすだらけになるのが嫌なので、このまんま上に置いときます。これで40分ぐらいやろうかなと思います。であとは、上からも炭を置いてやっていこうかなと。こんな感じで炭も置いて上と下から熱していこうかなと思います。じゃあちょっと時間が経ったので、そろそろできてるかちょっと確認してみようと思います。でこういうコロダッチ系を使うときは、このリフターがあった方がめっちゃ便利です。ないと結構熱いです。まずこの上を取って、でリフターでこっちへ持ってきます。でこういう時に直接置けるテーブルとかがあったらすごい便利です。これちなみに尾上製作所のマルチファイヤーテーブルです。で中を見てみるとめっちゃいい匂いしますけど、まだもうちょっとっぽいので、もうちょっとだけ火にかけようかなと思います。よいしょ。でもう一回上に置いて、もうちょっとだけ様子を見ようと思います。そろそろかなと思うので受けてみましょう。よいしょ。もう一回リフターで取ってこっちに置きます。で中を見ると意外といけてると思うけど、このまんまちょっと余熱で加熱しとこうかなと思います。それでは玉ねぎがどうなったのか開けてみたいと思います。よいしょ。片手でやるとやりづらい。よし、蓋を取ります。めっちゃいい感じになってます。よし。でこのまま出して、こんな感じ。ニンニクもいい感じの色になってます。切っていきます。めっちゃスッと入ります。よいしょよいしょ。
よいしょ。ちょっとまだ芯が残ってるかな。いや、大丈夫かな。こんな感じに出来上がりました。中はもしかしてちょっと、でも食べれないことはないんで成功ですね。もうちょっと切っておきます。よしよし。で、味付けはまた出ました。香りソルトイタリアンハーブミックス、これをかけます。食べてみたいと思います。よいしょ。これであざざざざざざざ。あ、うまい。めっちゃホクホクして美味しいです。ニンニク焦げてるけど、食べてみます。あ、めっちゃうまい。めっちゃ柔らかい。めっちゃうまかったです。